ソフト99から発売の飛び石キズ修理キットです。小さな塗装剥がれにちょうど良いアイテムですね。使用方法はシリコンオフシートで脱脂して患部を塗装します。続いてマスキングテープを貼ります。そして耐水ペーパーで平らにしていきますよ。最後に注意事項を確認し、事故のないようにしましょうね。こちらがセット内容です。